金がなくても腹は減る。今回は極貧時代に作っていたもんじゃ焼きを紹介していく。一体いくらでできるのでしょうか。まずはボウルの中に小麦粉を大さじ2、6円分入れる。そしてソースを大さじ2、13円分。だしの素小さじ1、1方4円分。水道水 150cc を入れてよく混ぜる。そしてキャベツ1玉が1/8、15円分を切る。焼くときにみじん切りにする手間を省くために事前にみじん切りにしておく。そしてフライパンにサラダ油大さじ1、4円分を引いて火にかける。キャベツを先に入れて土手を作ったら、だしを投入。軽く混ぜて水分が飛んだら完成。フォークの背に押し付けていただきます。これが簡単なんだけど、キャベツの甘みとソースの甘辛さとだしの旨みがとろっととろけてめちゃめちゃうまいです。合計金額はなんと42円。お酒のあてにも最高です。